ちゃんがさ、捕まってました。いいです。今の距離、173や。やっただ。やっぱ、高さが出た方が距離が出るから、はい、いいかも。このドライバーに変えた時は、本当に T シャツ曲がらなくて、結構狭い方に変えられなくていきました。まあ、ちょっと理想通りの球が出てる。このベレス MX っていうクラブなんですけども、はい、この見た目、あの構えた時の印象っていうのは何ですか？まずはこのやつ、印象的なクラウン。あ、クラウン。はい。はい。格子状のデザインなんです。見た目って気になります？はい、私は基本的にはあんまり気にならないです。気にならない。この構えた時にヘッド全体を見てるので、目に入るデザインとかするのはまた気にならない。なるほど、はい、肝心な飛距離性能っていうのはどうでしょう？距離も出てないです。そうですね、芯に当たった時はもちろん距離も出てないんですけど、私結構ヒールヒットしやすいタイプなんで、まあ、ヒールに当たった時でもあんまり距離の差が、芯とヒールに当たった時でも距離の差がなくて、あの大会でもキャリーで決めれるんですよ。そういうマネージメントがありました。プロの苦手な番手は何番なんですか？ヘアウェイトだったらやっぱりスプーンが一番難しいなと。でやっぱり当てるのも含めて、コントロールも含めて、はい、うん、でもこんだけヘッドが形状的に小さいのに地面から打たなきゃいけないっていうのがすごい難しいです。プロの今3番ウッドを打ってもらってて、はい、どんな感じですか？球がすごい上がる感じがしたんですけど、それはなんで？本間も他社も含めてですね、フィナメントとかユーティリティっていうのは、まあ、ステンレス素材を使っている、モデルっていうのが非常に多いんですけど、今回このチタンボディを採用して、はい、そのボディがあのチタンで軽くなった分、ソールの部分に、ステンレス、重の重たいステンレスを置いて、まあ、浮遊心にしていくということですね。なるほど、だから結構いい弾き音がした。すごい打感はしっかりあるのに、感覚的にはやっぱ柔らかいだと思う。スプーン売ってるかな、優しいですね。今は飛距離、223ヤードっていうのが出てきましたけども、これは絶対高さが出る。やっぱりあのプロでも高さというのはフェアウェイトで必要になってきますか？絶対大事です。おー、チタンって感じ。
イショット。ナイスショットですよ。でも打ちやすい。ヘッドの形は構えやすい構えにくいとかっていうのはございますか？シュッとしてて、こういう。結構プロってシュッとしてるヘッドを頼まれる。そうですね、イケメン好きです。はい。だから、こういう厚みのあるヘッドって結構甲高い音がするイメージがあったんですけど、うん、ちょっと軟鉄っていうか、柔らかい音がして、私は結構実はその裏側のプレート、ああ、いやこれめっちゃ気になってました。それが 3D になって、はい、振動を吸収する、はい、なので、まあ、説明自体は弾きのいい素材を使ってるんですけども、はい、あの実際まあこの打ってみるとこの振動吸収っていうのが効いていて、かなり軟鉄のような普通ね、ここのプレートって結構平らっていうか、なんだろう、ここに空洞があるからちょっとこう甲高い音がするんですけど、まあ、これが打感につながってるっていうのを聞いて、なんかわすごいこう考えて作ってるなって。なると、例えばまあ1番手、2番手ぐらい、まあ、小さいクラブ持てる、うん、小さい番手持てることのメリットについて、いつもはどのようにお考えですか？いや、絶対飛んだ方がいいですよね。やっぱり短い番手でグリーンを狙えた方が、やっぱりバーディーを取る距離も上がるし、スコアメイクにつながるところは絶対アイアンの距離が出た方がいい。